なんかも一緒に販売したりとか、まあ、それぞれ皆さんね、そういった個性がたくさんあります。こちらケイリーのコレクターで有名なケイリーのブースです。これが、68年のレスポールボールです。いい値段しますね。こっちは57年ですね。まあ、さすがにゲイリーはすごくいいものです。特にコンディションの良いものが多いですね。まあ、エリキに関してはほとんど日本ではどうですかね、日本と同じぐらいの価格か、もしくは日本より高いものもたくさん。おっと、これ83年のですね。こちらが54年のゴールド。ギターショーなんですけれども、こういった古着屋さんとかも、ブースを出しています。同時にこういったブースですね。ここはいつもお世話になっているパーツ屋さんですね。まあ、楽器から小物から、まあ、アクセサリーですね。ここは JKL の、毎回大きな賞に変わってくる JKL のブースです。やっぱりここも書籍とかですね、パーツ、小物、その辺の関係がオープンしてるんです。僕らもよく足りないパーツがあるとここで取り出すこともあります。で、こちらが第2会場になります。まあ、先ほどの会場よりちょっと規模は小さいんですけれども、やっぱり結構な大きさがありますね。まあ、どうでしょう、ちょっとした体育館。そうですね、普通の、そうですね、中学高校並みの、どうでしょう、スケール感ありますかね。これでも十分な広さですね。ちょっと回ってみましょう。まあ、こういったやっぱりアメリカミュージック、まあ、マンドリンですね、こういったのがあったり、まあ、バンジョー、まあ、やっぱりアメリカらしいですよね。こういったフィギュア、グッズですね、もう、なかなかいい楽器が揃ってますね。まあ、奥にあったギブソン系のヴィンテージがあったりとか、手前のにはこう PRS とか、チェックしますね、このお客さんも。ファイヤーバードが思います。ここで見返してくれます。で、これはリーシューですかね、ダイネが。そうなんです。あ、これはバーストですね。一般のお客さんからの持ち込みです。クランケースに入って、まあ、交渉してます。決まったようですね。いくら決まったんでしょうか。またここのブースはだいぶスペースを広く取ってて、まあ、壮観な感じですね。そうなんですけども、まあ相変わらずといいますか、こういったヴィンテージ時計とかもちょっとショックになります。おっと、出てきましたね。じゃあ全体を舐めるようにちょっと取らせてもらいます。50くらいのバーストですね。
オリジナルブランケット。値段が、こちらどうやらファクトリーとしてギブソン社で、まあ、リフィッシュしたようですね。で、まあ、通常よりもやっぱり、まあ、ダム少し含まれてまして、98K98000。ドルってところの、まあ、と単純に計算してもそれもまあ少し日本円だと850万になるんでしょうか。いいですね。でこの横には、56年のこのトップ、これすごい綺麗なコンディションですね。でこちらが71年ですね。71年のスイスタンダード。71年のやっぱりいい値段してますね。でこちらが、61年のスイスタンダードです。あ、スイスタンダードごめんなさい。こちらが、61年製の S シリーズスタンダードですね。いい値段してますね。こちらが66年のファイアバールです。アンモンバース。これもすごい試食ですよね。まあ、個人的にはとっても好きな機体です。最終日日曜日ということもありまして、まあ、教会行ってから来られるお客様によって、まあ、スローな、手足となっております。また、業者の方もですね、まあ、遠くから丸1日2日かけて来られる方も多いもので、まあ、早めに、まあ、撤収して、帰るか引き上げる方もたくさんいらっしゃいます。まあ、それなんだかんだ言いながら、お客様の方は、まあ、多分午後ですね、午後は結構増えてきますね。こちらもう一つの会場です。昨日よりはやっぱりお客さんは少ないっていうか、まあ、すごいスローなゆっくりした感じですね。いかがでした？今回の、はい、今ダラスフォートワース空港のチェックインカウンターに来ています。これから出国手続きをして帰国の途に移るところです。今回は、ロサンゼルスのマック安田さんの遺贈のコレクションを拝見させていただいたり、アーリントンギターショーは、まあ、毎年非常に大きな規模で、春のダラスと、同じぐらいのやっぱりこちらの現地に来ないとですね、買い付けできないようなレアな楽器もたくさん、買いましたので、これから、日本に帰りましたら、荷物が届いたら、状態を完璧にしてですね、セットアップして、販売の方に移らせていただこうと思っております。お楽しみにしてください。ありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様です。今これから、買い付けを終え、アメリカを出国、日本へ向けて、帰ります。今赤井店長の方もお茶ありましたように、さすがやっぱり大きなショーで、こちらでなければやっぱり買い付けることができないような、ものすごいレアな楽器っていうのも、手に入れることができまして、きっと皆さんに喜んでいただけると思います。後日到着後ですね、商品届き次第、セットアップ調整
をまたホームページアップしながら展開していきますので、皆さん、期待してください。どうもありがとうございました。Thank you.